中華トイガン動画保管庫のトイガン解説 IC380 この IC380 はラベンプラスティックトイズによって製造販売されているスーパーリングカード式トイガンです。大きさはグリップ展開サイズで縦 12.6 センチ、横16センチです。カラーはホワイト、ブラック、グリーン、パープル、サンドカラー、ピンクが存在します。相談数は2発であり、薬莢は少し細長いウド色の薬莢です。このトイガンの面白いところは他のトイガンに比べ弾頭の種類が3種類存在しかなり種類が豊富なことです。ノーマル弾頭や吸盤弾頭、スイッチガン用弾頭も存在します。このトイガンは警視庁により違法と認定、回収や摘発が行われています。詳しくは別の機会に紹介しますが、2025年12月2日に宮城県で販売目的でこの IC380 を24丁輸入し、逮捕された中国籍の人がいます。このような事件のコメント欄に中国が日本を侵攻する準備だ、やら、在日中国人や同胞に流して密造しようとしているとも嘘を抜かしている人たちもいるのですが、根拠やソースもなくまず現実的にありえないので、そのようなデマ情報拡散はやめましょう。いかがだったでしょうか。この IC380 の評価です。初速3、弾薬の互換性1、耐久力3、相談数1、価格4、デザイン、見た目3という評価になります。初速は情報が不足しており、詳細が不明なため平均点の3とさせていただきます。弾薬の互換性は同社のスイッチガンでしか互換性がなく、互換性はかなり低いため最低点の1とさせていただきます。耐久力は情報が不足しており、詳細が不明なため平均点の3とさせていただきます。相談数は2発であり、かなり少ないので相談数は最低点の1とさせていただきます。価格は約13元ほどであり、安価であることから平均点より少し高めの4とさせていただきます。デザイン、見た目に関しては特筆できる点もなく特に言うことがないので平均点の3とさせていただきます。以上、IC380 の総評でした。もう一度言いますが、このトイガンは警視庁により違法と認定、回収や摘発が行われています。日本での所持や販売などは銃刀法違反に当たります。入手や販売は犯罪のため絶対にしないでください。ご視聴ありがとうございました。